ああ、ベルマーレの内選手大活躍。そうですね、1試合で5得点ということで、ね、確かにそうですね、彼は本当に素直で、うん、本当に前向きな選手ですから、うん、でましてやこの今日本人選手として得点ランキングの上位に来てますんでね、来てますね、ぜひとも頑張ってもらいたいと思いますね、だいたいあのなかなかこう、ね、得点ランキングでトップ で取れないというのが、J リーグなところなんですけれども、はい、まとまり野口選手のですね、こうプロフィールをちょっと、まとめてみましたので、はい、ご覧ください。ベルマーレ平塚の若大将野口浩二24歳、今月3日には1試合5得点の J リーグ新記録でアントラーズを首位から引きずり下ろし、本戦 J リーグ演出の立役者となりました。野口選手の持ち味は抜群の得点感覚とテクニック、11得点のほとんどはワンタッチで決めています。これまでの日本人選手にはなかった新しいタイプのストライカーです。 J リーグファンの夢、日本人初の得点王に今最も近いのがこの野口選手なのです。サポーターにね、一生懸命応援してもらってるんで、何度かね、そういう応援をね、応援に応えられるように頑張っていきたいと思うんでね、これからも応援よろしくお願いします。でもまあ、若い世代の新しい選手が出てくるってのはいいですね、見ててね。そうですね、気持ちがいいですよ、うん、ね。